にある魂ってものがあるから、それは父親がね、これは人生悟ったねって、実際魂が大事である。魂は神様が来るものである。肉体はもちろんこう地上からあの、ね、土からできたんだけど、魂は光であるんですね。で、光はどこから来るかって、人間が肉体的であったお母さんのお腹から出た途端に目がパッとした時に光で見えるでしょって。それは神様は目に光を入れるんだって。初めて神の光が人間の目をわーっていうのはね、あーとか、ね、あーまーって言ってまーって言ってね、触っても光だって。でその光によって見るようになってから、それから世の中の全て 3D で見たりとか、今までお腹なんかあまり見てないんですね。これ立体的なものを見えたりして、これ全部神の光があると。でこれをどんどんバージョンアップしていかないといけないんですね。この光によってどう見ていくか。でそこで例えしてください。例えば人間の心、あの体が植木鉢であると言われたんですね。植木鉢やって中にある植木が、これが人間の魂であるんですね。で植木鉢はやっぱ土でできてるから、だんだんこれ植木をどんどん大きくしていかないと、大きくなったら植木鉢いらない、もう壊したら土を土に戻す。ただその中にある植木がこの世からあの世に行って植え替えられるんだって言うんですね。あの世に行くんですね。でそこに行ってまた成長していくんですね。でこれが魂のプロセスであるから、魂を大事にしなさい。で魂が人間が一番幸せにしてる光である。人間の中にその光を持ってるんですね。でその光によって人も幸せする。だから世の中もあるんですね。マイカリ教徒、あなたに光の光が当てるとかですね。確かにそういった人は人間が光を持ってる、パワーを持ってるんですね。カリスマ的に本当にパワーを持っていた人が手を当てただけで人にこう、ね、病気治しちゃうってやるんですね。手から出てるんですよ、人間の中に。だから昔からあるのが手当て方法って言うんですね。痛い痛いバーって言ったら、お母さんに言ったらもう手当てで温かくして痛いのが治ったんですね。だからそうやって人間の痛みとか人間のこう、ね、苦しみとか手を当てた方法によって治っていくんだってですね。だから皆さんもですね、もう立派なここで記憶されて、もう成長して、もう高い光を持ってると思いますから、この光はね、スピリチュアルの光で全人類に当てるようにですね、頑張ってほしいですね。私ももちろん頑張ってますから、ただそれをみんなにこう伝えることが大事ですね。だからみんなメッセンジャーです、それ。はっきり言って、これほど素晴らしいメッセージを持ってるのに、なんで伝えないかってですね。私こうやって堂々ってメディア行って伝えてます、みんなにね。自分が持ったものは必ず伝えなさいってですね。伝えないと人間が自分が腐って、ね、水みたいなもんですよね。中に溜まってするとどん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 腐っていきますから。だから水って流すもんであるからですね、素晴らしいメッセージを持って自分が世界中にこう流すことが一番いいと思うんですね。それによって植えてる人がいるから、水飲んで精神的にわー幸せだった。だからこれから人間がネットワークですね、人と人をつなげること、つなげる、自分もつながる、つながることによって自分も幸せになるし、人も幸せになれるんですね。だからこれからですね、私もイスラム1400年前から生まれてきて、もうどんどん発展、今イスラム教に変わっている人たち多いんですよ、世界的に。で、何こうシンプルなメッセージを発信してるわけですよ。別に壊すことは何もしないですよ。とりあえず1日豪快をお祈りしなさい。一番大事な人間のお祈りなんですね。何かってイスラムの原理が5行って言われます。5つの行いしなさい。まず1つは何かって、これカルマと言います。カルマって意味は信仰告白、あなたは何を信じてるかって、明確な自分のポリシーを申しなさい。そして我々はそれ、アラは唯一神で創造主であり、モハメドは神様のメッセンジャーである。これははっきりした信仰です。別分けてます。モハメドは神様じゃないですね。神とモハメドは別々、メッセンジャー、神様のメッセージ私たちに伝えて、これ信じる。じゃあメッセージ伝えるならそれをどうするかってね、形で表しなさいですね。でそれを形に表すことは、信じるものはお祈りですね。だからお祈りで表すんですね。一日豪快、感謝の気持ちでお祈りしなさい。で朝起きて5時前ぐらいでですね、太陽が出る前に、あと昼過ぎ2時から3時の間、ちょっと午後4時から5時の間、それで太陽が沈む前と 5回目は寝る前ですね。5回お祈りする。でお祈りって何か、ただお金儲けさせてください、病気治してくださいじゃないんですよね。感謝の気持ちを持って、神様ありがとうございましたって感謝の気持ちを伝える。命を与えてくれてありがとうございました、元気で生きてることはありがとうございました、ちゃんとご飯食べれることは、全てありがとうの気持ちですね。その気持ちでお祈りしないといけないですね。で私も母親からも影響多いんですけど、お祈りの影響がですね、母親が言ったのですね、やっぱり
お祈りですね、あの雑巾であるとですね、これ綺麗な雑巾を持ちなさい、自分の心を磨く雑巾である。心はね、汚れるんですよ。なんか朝からもね、昼までいろんな仕事をすると嫌な人もあるし、ああこの人もダメだ、憎む恨み妬み持って、あとも経済的に問題やったら、今日も電話代どうする、今日も電気代どうする、家賃どうする、いろんなことに人間やっぱりね、すごい精神がやられるんですよ。でそこにやっぱりね、綺麗な心を持って感謝の気持ち、神様、あこれも私に試練だなって、これも乗り越えていかなければいけないんだ、神のせいにしちゃいけない、事情状況のせいにしちゃいけない、私が全てやります、自分でやらなければいけない、人に頼っちゃいけない、神様に頼っちゃいけない、だからそれお祈りの目的で、だからそれで自分の感謝の気持ちで自分の心を磨く。だからお母さんが言って、あなたいつも綺麗な雑巾持って歩きなさいよって言って、あなた汚い雑巾持ったら人の心までも汚しちゃうよって言ってですね、汚い雑巾じゃダメなんだ、だから心を綺麗にして雑巾を持って生活する。でそのじゃあお祈りしたいんですけど、これね、カルマ、ナマース、ちょっとローザ、その後何か、ローザって言ってナマさんです、断食です。必ず1年に1ヶ月断食の式があるんですね。我慢精神ですね、我慢しなさいって。人間やっぱ我慢足りないから。だから全然食べるわけじゃないけど、朝ごはん食べて夜は食べます。昼は抜きますね、水も飲まないんですね。だから1ヶ月続きますよですね。で、その結果に、ランチのお金が寄付しなさいってですね。だから恵まれていないウェイトルたちの話を、気持ちを味わいなさいですね。でそれによって自分が分かると、ウェイトルたちに我慢精神、だから我慢精神が人間足りないといけない。だからまず信仰告白お祈りナマザで、4番目は何かって、これがザカーティ寄舎ですね、献金です、寄付することですね。これがないとダメですね。人間やっぱり自分が経済的に恵まれたら、これ決まってるんですよ、 2.5%、もう日本で消費税 8% だから、イスラムは 2.5% もイスラム税ですよ。お金やったら勝手に自動的に引かれますから、まあ、お金のある人たちだけですね。だから必ずこれは寄付しなさい。ないから今憲法になっちゃってるわけですね。だから寄付、本当に喜んで、自分以外のものを捧げることによって、自分に幸せを感じる、自分が本当の満足感があるんですね。で、5番目は何かって、これは巡礼ですね、劣化巡礼。人生の一度、やっぱり自分の人間、魂のふるさと、何を信じてるかって、やっぱり、モハメド先生を信じてるから、簡単に言えば、墓参りなんですよ。モハメドの墓があるんですよ、メッカに。マディーナとメッカに。で、まず行ってお墓参りして、先生ありがとうございました。あと、神様の家も作って、メッカって神様の家も、一応仮の家作ってる神様の家なんだけど、象徴的にここは神様が住んで、隣はモハメドの墓である。で、そこの神様にぐるぐる7回回って、これで海峡って言ってるんですね、回る宗教ですね。必ず7回回って、神様に、ああ、ありがとうございましたって。で、帰りにまたモハメドの、その、お墓に行って、先生ありがとうございました。でお墓参りなんです。人生に一度、やっぱり自分の魂のふるさとのところに参りしなさいって。だから我々もですね、同じように、このできるだけ皆さんがお墓参り、先生のお墓がありますから、先生のお墓参りことが一番、その習慣を作った方がいいと思います。逆にこのイスラム原理そのまま、このね、皆さんが持っているのは、原理コーランでしょ。イスラムは原理コーランです。本当ですよ。